オーブンを200度に予熱します。中くらいの大きさのさつまいも2個の皮を剥き、小さな立方体に切ります。オリーブオイル大さじ2、クミン小さじ1、スモークパプリカ小さじ1、塩、胡椒をボウルに入れて混ぜます。天板にさつまいもを広げ、200度のオーブンで25さ30分焼きます。フライパンまたはオーブンでトルティーヤを温めます。ローストしたさつまいもをトルティーヤに置き、スライスしたアボカド、ちぎり、レッドキャベツ、ライムジュースをトッピングします。最後にコリアンダーまたはチリフレークをトッピングします。提供して美味しいアボカドさつまいもタコスをお楽しみください。